その感動は言葉にすればするほど相手になかなか伝わらないというようなことがあります。諸法実相は諸法の実相と諸法は実相と読むことができるようです。仏様はあらゆるものに対して偏りなくこの十如是を認識しているということですね。はい、皆様こんにちは。法華経の話第35回です。だんだんと暖かくなってきました。春眠暁を覚えずですね。居眠りしないように気をつけながら過ごしたいと思います。では本日の内容です。前回はシャリホツたち二乗に自分を見つめ直させるために仏の知恵がいかに甚大で素晴らしいものであるかが説かれた部分をお話ししました。そうやって釈尊は仏の偉大さを示すのですが、突然やっぱりやめよう、説法するのをやめようとシャリホツに告げるのです。それが次のようなお経文になります。はい、このようなお経文です。これは書き下すと、闇難シャリホツ、すべからくまた解くべからず、ゆえんはいかん、仏の成就せるところは、第一の稀有なる難下の方にして、ただ仏と仏とのみ、すなわちよく諸法の実相を苦心したまえり、とこう書き下して読みます。意味は、けれどもやめよう、シャリホツよ。これ以上は解くことはできない。なぜかといえば、仏が得た法とは、それ以外には全く存在しない法であり、理解することが極めて困難で、ただ仏と仏だけが、この諸法の真の姿をよく存知、よく知っているからであるというわけです。ここでいきなり解くのをやめると釈尊は仰せになるんですけども、前回これは次に大事なことが解かれるためのステップのようなものだとこうお話をしました。これはよくあることだと思うんですけども、自分でも例えば感動した映画などを説明するときに、その感動は言葉にすればするほど相手になかなか伝わらないというようなことがあります。これはある意味言葉の限界というものでもあると思うのですが、なかなかその真実のところ、自分の中の思いというものは相手に伝わらないわけですね。非常に難しいわけです。釈尊はもちろん言葉も巧みであるのですが、やはり説法を聞く方の性質いかんによって、仏は偉大であるということを聞かされても、なんだかすごいなという程度で終わってしまうこともあるわけですね。すごいなだけで終わるならまだしも、仏は偉大だと自慢していると、そういうふうに受け取る相手方もいるかもしれません。そこで釈尊は一旦ここで仏の偉大さを示すには限界があるよということをシャリホツに告げるわけです。で、実際に本当に説くのをやめるかといえばそういうわけではないわけですね。ここから仏が偉大であるということのその入り口、その知恵の素晴らしさの入り口を垣間見せてくれるわけです。それが釈尊の示すところの諸法実相です。補足です。今回お話しする諸法実相と十如是は非常に難解な教えです。私の説明が上手ではないということはもちろんあるのですが、諸法実相と十如是がなかなか理解できないと思われても大丈夫です。そもそも諸法実相と十如是は仏と仏のみが極め尽くすことができると法華経でも説いておりますから、私たちではなかなか理解することができません。ですから諸法実相と十如是は仏様の見えている世界の一端を垣間見るという感じで学んでいただければと思います。諸法実相とは諸々の法の実の相です。こう言ってしまうとそのままなんですね。諸法実相は諸法の実相と諸法は実相と読むことができるようです。諸法の実相と読めば、すべてのものの実の姿という意味ですね。それから諸法は実相と読めば、
すべてのものはあくまでそのものの実の相でしかないという、そういう捉え方です。逆に言えば、そのものの実の相を捉えることができれば、それは諸法を真に捉えることができるという、そういう意味になります。この諸法実相というこの教えは、なかなか捉えどころがない、そういったように感じると思うんですね。でも、それでいいと思います。なぜなら、この諸法実相を語っているのはあくまで仏様であるからですね。仏様がおっしゃるところの諸法実相であるというわけです。仏様には捉えることができる諸法実相ですから、逆に言えば、私たちではなかなか捉えることができないというのは当たり前のことなんです。時々、諸法実相は宇宙の何とかであるというような、そういう記述を見ることがありますけども、こういうことは話半分程度に見る方が、読んだりする方が良いのではないかなと思います。例えば私たちは、世界という言葉を使っていますが、その世界に対する認識というのは人それぞれですね。日本から出たことがない人が語る世界と、海外に行ったことがある人が語る世界とでは、これは同じ世界でもその広がりが違うわけですね。また、世界ということを深く考えている人と、あまり考えたことがない人では、同じ世界という言葉でも意味するところは違うわけです。お経の中には諸法実相のような教えが出てきますが、その教えを誰が説いているのか、誰が何を伝えたいのかということを十分に考えてないといけないと思います。そうしないと、仏ではない人間がまるで仏であるかのようにその教えを語り出してしまうことになるんですね。諸法の実相は仏様が悟ったところの諸法の実の相である。ここで示される諸法の実相は、あくまで仏様が悟ったところの諸法の実の相である。すべてのものの真実の姿であると、まずは捉えていただければ良いと思います。その上で、釈尊は諸法の実相はどういうものであるかということを、ここから私たちに示してくれるんですね。それが十如是になります。これが十如是です。小異小法、尿税相、尿税小、尿税体、尿税力、尿税差、尿税因、尿税縁、尿税化、尿税法、尿税本幕教等となるんですね。いわゆる諸法の格のごときの相と、格のごときの小と、格のごときの体と、格のごときの力と、格のごときの差と、格のごときの因と、格のごときの縁と、格のごときの果と、格のごときの法と、格のごときの本末苦境となり、とこう書き下すわけです。簡単に意味を言いますと、いわゆる十のあり方で諸法を言えば、多くの法はどのような姿であるか、どのような性質であるか、どのような本質を持っているか、どのような能力を持っているか、どのような作用を持っているか、どのような直接的な原因があるか、どのような間接的な条件があるのか、それによってどのような結果が生ずるのか、それにどのような報いがあるのか、この第一の層から第九の方までがどのように関連して平等であるのか、ということであるというわけですね。これが諸法の実相だというわけですね。分かったような、分からないような、やっぱり分からないようなという感じです。もう少し十如是を詳しく説明しますが、十如是は諸法を十の側面から説明したものです。また逆から言うと、諸法は十如是をもって明らかにすることができるので、十如実相と言ったりもします。ここからは一つずつ見ていきます。尿税相。相は表面に現れた形や姿のことですね。尿税小。これは内に秘められたそのものの本性。尿税体。これは
相と小が収まった統一する主体のことですね。そしてこの体が備えている潜在的な能力が力です。その力が外に現れたものが作用ですね。そしてそれらをもって結果を招く直接的な原因、その原因を補助する間接的な条件、縁、そして因と縁から生じた結果、さらに因果によって生まれたその報い、そして大事なのがこの本末苦境等で本から末までのこの原理は一貫していて、それは同一であるというんですね。この相だけが別のとこにあったり、小だけが別のとこにあったり、力が別のとこにあったり、因が別のとこにあったり、そういったことではなくて、すべてが一つに収まっているんだと。10種類のそのあり方は必ず一つのところに収まっているんだと。これが本末苦境等ということになります。この十如禅に2つの大事なことがあるとされるようです。一つは仏様はあらゆるものに対して偏りなくこの十如禅を認識しているということですね。私たちは例えば十如禅を理屈では分かったとしても、この十如禅をもって絶えず世の中のことを認識しているわけではありません。自分の力がどれほどのものかも分からないし、どれほどのことができるかもよく分かっていません。自分の内面のことも分かっていませんし、自分がどういう姿をしているのかっていうのもよく分かってないわけですね。また、なんでこうなるんだろう。何が原因でこういうことがあったんだろう。なんでこんな結果を生んでしまったのだろうと、そういったことに私たちは悩んだりするわけです。逆に言えば、仏様のように十如禅を常に見ることができれば、それらすべてをしっかりと認識していますから、そこから悩みや苦しみということは生まれてこないわけです。そういう意味で仏様が諸法実相とは十如禅であると説かれていても、仏様からすれば本末苦境等なんですけども、私たちはどこまで行っても偏りを持って認識してしまうということがあるんです。もう一つ重要なことは、あくまで仏様の悟りは現実の私たちの世界を捉えているということです。法華経の成仏観とも言えるんですけども、成仏と聞くと私たちは縁遠い世界のものであると思いがちです。でもそうではなくて、成仏というのはあくまで諸法の実相なんだと。現実の世界にあるんだということを示しているのがこの十如禅であり、それは法華経のスタンスでもあるわけですね。もう一度振り返ると、仏様は諸法の実相を極め尽くしているから仏なんだということを仰せになられていました。そしてその諸法の実相というのは、十如禅で示すことができると、こう仰せだったわけですね。で、その十如禅を私たちは一つ一つ理解することは、できたとしても、偏りなく認識することはできない。逆に言えば仏様は偏りなく認識することができるということになるわけです。そしてもう一つが、この仏様は諸法の実相を極め尽くしているから仏様なんだと。この諸法というのは何かといえば、私たちが生きているこの世界、その全てのものということですね。ですからそれはどこか遠くのものではなくて、あくまでこの私たちが生きている世界のその現実の真実の姿であるということになります。ですから私たちのその成仏というのはこの現実の世界にあるんだということをですね、この法華経では言いたいということになると思うんですね。この2つの点をしっかり踏まえておかないと、十如禅を理屈だけで理解してしまうことになってしまいかねないわけです。あくまで法華経の成仏というのは、この諸法の実相にあるように、現実のところに成仏感があるということになるということが言えると思います。ちなみに、法華経のサンスクリット語の原本には、
十如是のように10種に分かれているわけではなかったそうなんですね。クマラジュが翻訳する段階でいくつかの概念を加えて十如是としたそうです。少し私も調べてみたのですが、やはりこのクマラジュさんが見出した十如是が一番捉えやすいというふうに思いましたので、ここではこの十如是の形で説明をさせていただきました。ということで、今回はなかなか分かりやすく説明することが難しい内容だったんですが、とりあえず処方実相と十如是ということについて話をさせていただきました。十分説明が足りないところもありますので、次回以降でまた補足として説明をさせていただければというふうに思っています。次回はこれまでのところを踏まえて、釈尊が下をもって教えを説いていくことになります。すでに頭がパンクしそうですが、なるべくゆっくり話をしていこうと思いますので、お付き合いいただければと思います。それでは今回の内容はこれまでです。ご清聴誠にありがとうございました。それではまた。さようなら。日本から出たことがない人が語る世界と、海外に行ったことがある人とで、海外に行ったことがある人と、日本から出たことがない人が語る世界と、海外に行ったことがある人が語る世界。日本から出たことがない人が語る世界と、海外に行ったことがある人が語る世界とでは広がりが違います。